社会問題にもなっている日本人の労働時間、激務で摩耗して体を壊したり、命を絶ってしまう人も多い悲しい現状だが、そもそも残業できる時間は法律で決められていると忘れていないだろうか？知っていたとしても何もできることはない、会社が変わることはない、そう考えている人も多いだろう。過酷な残業に悩んでいる人こそ、一度聞いてほしいスレを持ってきた。スレ民たちと一緒に労働について今一度考え直してみよう。ほう、若者がサービス残業をしない理由、これだった。若い人がサーザンしなくなった問題も、社会保障払いたくない問題も、若い人がシビアになったのではなくて、単にゴーンと方向の、ゴーンがもらえないことが分かったから方向もしないだけなんだよな。実に合理的。残業代が出ないから残業しない。年金は破綻する可能性が高いから払いたくない。現代版ゴーンと方向のゴーンがないから若者がシビアになっていると、ツイッターで問題提起しているスクショが貼られた。それに対してスレミンは、昔は頑張ったら社員旅行とか飲み会とかあったからな。それなら頑張らないだろ。こういうのがあるから無駄に頑張らなくなるんだよな。飲み会まではわからんでもないけど褒美は社員旅行だけはないわ。ボーナス出せよ。そもそもゴーンと方向とは、将軍から生活に直結する土地を与えられて成り立つもの。飲み会や社員旅行程度で、戦には行けない。と、ネタか本気かわからないレスはさておき、他の人の意見を見ていこう。ゴーンがもらえてることに気づく知能がないの間違いだろ。ゴーン、残業代がないのが問題なんやで。サーザンしない問題？サービス残業しないことが問題？サービス残業の存在が問題だと思うんだけど。それな。むしろ陽気の方が会社関係より他と遊びたい。それが理解できない昭和の。そんな会社潰れてまえよ。若者のグローバル化。無給で労働させるのは犯罪ですよ。金もらえなきゃ誰が働くかよ。若者だろうが年寄りだろうが関係なく。サービス残業って言葉は企業側に寄ってるよな。無賃残業が正しいと思う。筆者もサービス残業の呼び方を改めるべきに一票だ。この言葉が使われ始めた時期は定かではないが、調べてみると30年以上前からあったという声や、高度経済成長期の頃から使われているらしい説も出てきた。集団社会というワードを教えられてから集団の一部になるのが嫌になった小学生時代。サービス残業どころか、たかが時給 1.25 倍の残業に魅力を感じないじゃないかな。ただ働きなんか誰がやるかよ。サービス残業自体が異常。しなくなったじゃねえよ、しねえんだよ普通、ただのブラックじゃねえか、ただ働きなんて。サービス残業なんてバカがやること、やってるやつは会社に貢献してるなとか上司には感謝されてるなと思ってるかもしれんが、会社は、バカは簡単に騙せる、上司は、俺管理能力すげえとしか思ってない、サービス残業なんてバカがやること。サビ残しないと世界で勝てないのに？そんな慣習があるから世界で勝てなくなったんだぞ。それがシビアになったって言ってるんだろ？日本の景気悪化や世界での立場は別としても、海外でも日本と同じようにサービス残業に類似した問題はある。各国で労働に関する法律が定められているものの、業績不振など経済的な理由で、無償の残業を強いて争っているケースもある。中国では996や007という闇深い言葉もあるが、この数字は朝9時から夜9時まで、週6で働くという意味。007も同じ考え方だ。サビ残はもう一生分やって飽きた。自分に責任があるサビ残なら俺はやるけど、自分に関係ない理由でやらされるサビ残はやらんよな。昭和の脳のやつってサービス残業してるやつを評価して、決められた時間内にきっちり仕事を終わらせてる人を評価しないよな。これ、年功序列式は現代においてマジで害。貢献度イコール報酬にしないと。従業員からしたらサービスでも何でもないから名前を変えれば、残業全額支給でもあいつら変えるだろ。別にいいんだけど、同期でも残業しまくって結果出してるの知ってるのかなと思う。いちいち言わんけどね。年収低そう。サビ残なんて経営者一族だけでいいんだよ。経営者や自営業者は労働基準法の定めから外れていることが多く、ある程度仕方ない部分はあるがそれでも身体には気をつけたい。ただし身内をきちんと雇用せず、無給でズタボロになるまで酷使はしないでほしい。お得意様だから、常連だから、現金一括払いだからサービスしてくれるみたいなのじいさん世代だと当たり前だった。今なくなりつつあるような気がする。俺はどっちかというと割と好きな方。そもそもサービス残業をする理由がないし。何年かすると社内で割り振られた仕事で出世やボーナス、人員や機材の増強あたりに明確に差がつくことに気づくんだよな。そもそもサービス残業って労基法で取り締まりの対象だしな。電話で通報すればすぐに労基署が来るから。変に合理性ばかり追い求めるとそれはそれで発展を欠くぞ。
合理性を求めるあまりコンパクトにしようとして衰退してくってことかな。それは合理的とは言えんけど。合理性を変えた結果発展しなくなったのが日本なんですが。どうでもいいけど海外の人たちは実態を知っちゃったからもう来ないだろ。すまん、サービス残業そのものをしたことがねえんだわ。むしろまともなとこは残業減ってるだろ。昔と違って帰れ言われるのが普通になってる。お前らってイーロンマスクとかトランプとか強権的なやつ好きなのに、こういう話題だと真逆の意見ばっかりだな。鼻先にぶら下げる人参を用意してくれないと馬も走ってくれない。若者じゃなくてもサービス残業なんかやらねえよ。っていうか残業つけねえと逆に怒られるよ。方向の前からゴーンを要求しちゃう勘違い君も多いですけどね。うちは定額残業だわ。ここで少し解説だが、固定残業やみなし残業と呼ばれているものについて、固定残業もみなし残業も似て異なるものではあるが、基本給の中にあらかじめ残業代を組み込んだ形態だ。例えば基本給30万円で、そのうち20時間分の残業代3万円を含むなどと、雇用の時点である程度はっきりしているもの。この場合残業20時間に満たなくとも基本給30万円のままもらえるが、もし時間を超えた場合にはその分は別途支給しなければならないというものだ。給料が安定するメリットはあるものの残業があることが前提なので、定時で帰りたいマンはこの制度を導入している会社を選ぶべきではない。終身雇用も壊れてるから当たり前だよな。いや、サービス残業なんかしねえよ、何言ってんだこいつ。そんな会社さっさと潰れてしまえ、その方が社会のためだ。ちゃんと仕事をこなさないで、金だけはよこせとかいうやつは都合良すぎだろ。昔はサービス残業してやる気を見せていないと出世できなかったが、今は出世なんてしたくないんだろ。早く帰ってネトゲーしたいとか。昔はボーナスに税金がかからなかったんやで。高齢独身で暇だから休日出勤するやつもいるしね。まあ、今の時代は転職が珍しくないからそういう思考なんだろうな。今は嫌なら辞める時代、昔は嫌でもしがみつく時代。嫌かどうかではなく合法かどうか。じゃあ若者以外はなんでサービス残業するの？経験が浅く一つのタスクに時間を要するから、見かけ上で工数かかってないように見せかける。そのうち潰れる。名前もサービス残業なんてやめて、無給残業とか違法残業とかにしろよ。自分から進んで詐欺残するやつなんて見たことねえんだが。いるよ、詐欺残すれば上に認められると思ってるやつ。皆さんの会社では進んで詐欺残する人はいるだろうか？残念な話だが詐欺残を美徳とする経営者や上司。詐欺残も出世や成長のためだと受け入れる社員も一定数いる。それが必要だと思ってしまう事情もあると思うが、残業代を出さないことは法律違反。どの企業もルールの範囲内で人を働かせて競争すべきなのだ。出世したい、飛ばされたくない、仕事を頑張る理由なんてこの二つしかないわけよ。昔はまだやりがい的なのが少しはあったのかね。サービスサービス。月給取りにサービス残業なんて概念あるの？タイムカードもいらないだろ。一日の仕事終わらせてから帰れ。これが当たり前なんだよな。どうかこのままだと人生終わると気づいただけ。最近の若者は甘えすぎ。うちなんて退職金はその時にならないと保証できないって言われたよ。来年中に辞めるつもり。サービス残業辞めた方が良いと思う。そして日本の安価で手厚いサービスはそれに支えられていたことを思い知るが良い。同時に日本の強みも失ったと気づいた時には時すでに遅しだろう。サービス残業はしなくていいけど残業はしなくて手取り少ないってブツブツ言うのはやめてほしいな。いやいや仕事してんのに無償で残業なんて 100% ない。詐欺残しないのはわかるけど、やることやってないのに残業しないのはなんでなん？サービス残業なんかしない。その代わり業務中サボる。その代わりお客が困っていたら業務時間外でも対応する。これで何も問題ない。合理的も何も当たり前だし。いやそもそもサービス残業自体問題だろ。見返りないならただのど、だからな。カルト宗教とかに洗脳された奴は命令すればただ働きしてくれるけどな。かといって若者の生産性が高いわけではない。サービス残業って表現がおかしい。サービスじゃなくて無賃金残業、労働でしかないし一部の奴は会社規則の違反や設備の私的利用だったりする。一つの会社勤め上げれば毎年年収上がって定年まで安泰ってファンタジーもなくなってそりゃやる気なくなりますわな。日本の労働生産性が低いって散々言われてるよね。量じゃなくて質でどうにかする方法ないのかな。人の質が低いから仕方ない。おっさんの俺でもしねえよアホか。やるなら金払え。そもそも家と会社までの移動時間中も金払えよ。当然飲み会や接待中も払えよ。IT 業界行けば勉強や仕事やったらやっただけ年収上がるのになんでやらんの？嘘ばっかり。そんなまともな業界じゃないぞ。残業したら残業代出るのが当たり前なんだよな。その当たり前ができない会社が多いのか？
潰れてしまっていいのでは。今は残業自体が難しい環境になってるわ。役なしの社員は原則残業不可みたいな感じになってるし。残業規制のサブロク協定がサビ残を生んだ。なんともアホらしい。これな、派遣も社員も残業とか副業できなくした法律のせい。サービス残業したら怒られる。普通に給料でないし、それに報いる昇給やボーナスもなしで業務量は増えても給料上がらないか下がるってのを会社が何十年も続けてたらこういうことになるわな。雑用を押し付けるのが上手い人が上に行く。独身がどんなにサービス残業しても全く評価されないからな。結果は公平でなくても良いが、公平感は与えなくてはならない。詐欺残なんて不公平の塊だし。詐欺残なんか若くなくても認めちゃならんのよ。詐欺残とかしてほしくないがな。残業はしたがるね、給料ありので。管理職にはなりたがらないんだよね。一生時間数で給料欲しいって人ばっかり。今の管理職はマジで大変だからな。昔みたいに上司の言うことは絶対みたいな風潮なら楽だけど、今はとんでもないモンスター相手にしなきゃいけなかったりするし、割に合わん。まあ一昔前は大企業いれば定年までいられて企業年金たんまりとかあったけど、今は転籍とかで首切られるし、資産は確定拠出年金になってしまったからな。そもそもサービス残業って言葉自体がおかしい。本来はあっちゃいかんことだし。うまい棒一本盗んだだけでも捕まるのに、数十時間の時間外労働に対価が支払われない状態が黙認されてるって意味不明よな。詐欺残のことさ、残業の初めて見た。従業員に対価を払えよ。そんなんだから値上げも受け入れられないんだよ。転職をしないことを前提にしてる人はするんだけど、転職率上がったもの。若者が賢くなっただけ。そもそも残業するな。俺基本給25万プラス残業代15万で生活してるからなくなると困るんだが。できれば残業をしなくてもいい給料が欲しい。国民の三大義務、納税拒否の義務、労働拒否の義務、教育放棄の義務。ガキの頃の頃から甘やかした結果なんだから親世代が悪いに決まってるだろ。俺たちは悪くないよ。仕事できない人用の生活残業というのがあるけどな。昭和と平成は無給労働のことをサービス残業とかごまかしの言葉で騙してきたが、それももうマイナスの意味でしかないな。奴隷用の新しい言葉を考えないと。そりゃ使い捨ての企業で方向もないわな。終身雇用があってこそだろう。詐欺残しないと潰れる会社は潰した方がいろんな意味で健全なんだよ。昔の年功序列感覚が残っているからおかしな感覚になる。むしろ詐欺残も残業もせずに早く帰れって言われるわ。会社も残業代だの労基だのでピリピリしてるから仕方ないけど。尽くしたところでバックがないだろ。社員の貢献は見て見ぬふりするに限る。まともに評価したら給料増やさないといけないからね。そんな状況でサービスはできないだろう。なんでただ働きしなきゃいけないんだよアホか。基本、終身雇用で問題起こさず長く勤めれば、それだけでそれなりに昇給昇格するならサービス残業する意義もあるけど、サービス残業してもリターンない時代になったんやから、そんなんする価値がない。以前は企業戦士、今は社畜、すべてはマインドの持ちようだよ。サービス残業ワーク。この考えには筆者も賛成だ。ならば働けば働くほどもらえる残業代をぶら下げて、社員が残業を望むようにすれば、好きなだけ働かせていいのだろうか？続いて労働基準法では、残業についてどのような内容が書かれているのか学んでみよう。正しい知識を得ることで、自分の身を守れるかもしれない。本当の残業について教えてやるから労働者ちょっと来い。とにかく日本人は労働基準法、とりわけ残業についてまるで無知なので一回知っておいた方がいい。特にゴールデンウィーク終わろうという新社会人にはぜひ知ってもらいたい。ただし俺も別に法律家とかじゃなくただのサラリーマンなので間違った知識があったら教えてくれ。書きためはないが内容は大体決めてるし多分そんなに長くない。質問があれば答えれるものはググりながら答える。副社長僕、大輝。まず労働基準法の労働時間、32条についてコピペする。これ特に重要だから覚えといてくれ。使用者は、労働者に、休憩時間を除き1週間について40時間を超えて、労働させてはならない。使用者は、1週間の隔日については、労働者に、休憩時間を除き1日について8時間を超えて、労働させてはならない。させてはならないって書いてるのが重要だからな。社畜と洗脳されかかってる新入社員はこれを胸に刻んどけ。つまり、労働者がすっげー仕事やりたいっす。もう24時間やらせてください。と言ったとしても、使用者、社長とかその辺の、要するに雇用してる側はさせてはいけないのでノーと答えなくてはいけない。なんかもうすでに間違ってる。原則のとこだけ取り出して強調するのは恣意的。
ただし割増料金払って組合が OK すればいいよじゃなかったっけ？現実の話をすれば、労働者、もう帰りたい、上司、仕事終わってないのに帰れるわけねえだろボケ、残業して終わらせろ、こっちの方が多いけどな。こういう教育を受けると、いつの間にか思考回路が、仕事があるから残業するのは当然のことだと洗脳されていく。洗脳されるなよ、させてはならないが原点だからな。今やブラックバイトとかあるからな。すれたてから7年、今では闇バイトというものがあって、おっと、話がそれるのでこれくらいにしておこう。で、原則に挙げた8時間が法定労働時間、これを超えてはいけないので、これ以下に会社が設定してるのは構わない。でも8時間ぴったりに設定してるところもあって、この場合は帰り支度が1分遅れたら厳密にはアウトになる。が、そんなことやってられないので、残業を認める規則がある、通称36協定、労働基準法第36条、時間外及び休日の労働な。36条ペロペロ。サブ6協定。先ほどのスレでもちょこちょこ出てくるサブ6協定について、一致が噛み砕いて説明してくれた。残業の役目は、本当は1日8時間以上働かせてはいけないけれど特別な場合は超えてもいいよ。ただし届け出してねだ。最初にぶちまけるけど、残業時間これだけあるから、その分見込んだ業務量だて要はクズだからな。サブ6協定を労働組合だったり代表者だったりが使用者と締結すると残業が可能になる。ただし無限延長ではなく限界時間があって、いろいろ区切りがあるけど1ヶ月45時間でやってるところが多いかな。これを締結すると1ヶ月につき45時間まで残業が可能となる。もう一度言うが、本当は1日8時間以上働かせてはいけないけれど特別な場合は超えてもいいよだ。45時間許可したから限界まで働いてねじゃないからな。これは正社員の例だが、契約社員などシフトで働いている人の場合も決まりがある。1週間、または1月の平均が法的な上限を超えないように調整が必要だ。この上限については業種によって異なったり、労働基準監督署が適切かジャッジするので、一概に何時間以内という決まりはない。労働者の心身に影響が出ない程度を配慮して決められる。労働組合とか内大多数の中小企業はどうなる？忙しけりゃ100時間とか残業あるわ。残業しないと自分が困るシステムにしてる会社が汚ねえわ。ついでにもう一個言えば、やべえ45時間でも足りねえ。ってなった時にさらに限界突破する申請がある。これを出すと1ヶ月45時間を超えていいんだが、代わりにこれは1年の半分、つまり6回しか使えない。1年の半分以上も限界突破するような状況があるんだったら、もう特別な場合じゃなくて恒常的だから業務改善しろっていうことだ。1年中45時間恒常的に超えてる状況もどうかと思うがな。確か最近80時間以上が何かの水準になったと思う。言いたいことは重々わかるが解決策ってあるのかね？残業させないとしてその分の仕事はどうする？人増やす？人件費増えて給与減るよね？仕事そのものを減らす？売上減って結局給与減るよね？どうもこうもそれに見合った社会システムになるんだよ。それを具体的に提示できなきゃ変わるわけないと思うんだが。それは一般社員が考えることじゃなくて上層部が考えることじゃないの？上層部がうっこだったらどうする？まあうっこだし仕方ないとするか、うっこ許さんと奮起するか、別の会社へ移るか。いやどうあるべきかって話じゃないのか？一般社員が勝手に人員増やしたり給料減らしたりできないでしょ。その必要があるのなら上に掛け合えるだろう。それで良くなりそうなら採用されるし、その逆は逆。そんなにサクッと動いてくれるわけないじゃん。ここまでの話でもあったように、残業をしたいかしたくないかは人それぞれ。自分のライフスタイルや目的に合わせた会社を選択するべきだ。労働基準法を無視して業務改善もせず過重労働を課すような会社はさっさと沙汰されるべきだという考えは極端だろうか。結局今の給与水準欲しいなら残業せざるを得ない気がするんだが。より短時間、より人員少なく稼げる手法を構築するか、出費を減らすか。あと労働時間の算定なんだが、会社によって30分とか15分単位切り捨てとかあると思うけど、俺も調べて驚いたんだがあれ違法なんだってな。一定期間、まあ普通のサラリーマンなら1ヶ月だと思うが、1ヶ月で分単位できっちり集計して、合計の1時間未満の波数は切り上げだそうだ。余談だがうちの会社も切り捨てだからその1分前まで粘るとかいう社畜脳が山ほどいる。こいつら全員法律違反の片棒担いでるという自覚がない。
分単位で集計したなら切り上げせずにそのまま計算すればいいような気がするが、あと1分前まで粘ったところで本人が切り捨ててるのでなければ片棒担いだわけじゃなくてやっぱり被害者になるんじゃないのか？本人が15分切り捨ての意識を持って、地には15分切り捨てだから10分まではいけるとさえ考えて行動しているから加害者だ。10分だって20日積み重なれば2時間超えの錆残だって意識がないとも言えるが。たかが10分、されど10分。ちなみに制服など業務上必要になる服に着替える時間も、労働時間に含まれると判断されるケースがある。ただし業務に直結する服であることや、自宅で着替えができないものなど、細かなチェックポイントがあるので何でもかんでも認められるわけではない。法律の話はここまで、こっからは俺のただの考察。なんで日本でサービス残業が横行してるかといえば、やっぱ労働意識の問題だと思う。与えられた仕事を時間内に終わらせられないのは自分のせいなので、仕事の完了のため追加でかかった時間について金を請求するのは恥知らずだという考えなんだろうと思ってる。あるいは最初はそうじゃなくても、周りがみんなそうだから徐々に洗脳されてる。恥の文化がこんなところで足を引っ張ってるんだな。恥もあるとは思うが、個人的には単純にやらんと誰もやってくれないからやらざるを得ないだけだと思う。自分がやらないと誰もやってくれない、自分がやるしかない、が行き着いたのがすき家のワンオペとかだと思う。自分がやるしかない、できなかったら自分のせい、無理ですは甘えであり、頑張ればできる、頑張ってやった奴がいるんだから、お前ができなかったら頑張りが足りないだけ。自楽と精神論で固められてるから、成否の結果を頑張りの量だけで捉えようとするんだな。確かにバイトにこれ明らかに業務量過多ですの判断は無理だろうけど、何年も働いてる社会人たちが揃って頑張ればできるって唱えてるの見ると恐怖を覚える。結果論者が大多数を占めるからな、家庭こそ宝ではないのかと思う。労基は全く働かない模様。警察が違法外国人労働者を検挙した時に労基仕事しろ、という話が昔あった。なんで残業が常態化するかといえばこれは企業としては当たり前で、産業革命時のイギリスなんかは労働基準法などないから長時間労働低賃金だったわけだ。なぜなら長く働かせるほど売り物が多くできて、従業員に払う金が少ないほど企業は儲かるからな。これを改善するために労働基準法があり、労働者はこれに守られなければならない。その労働者があまりにも労働基準法に無知無関心ではそりゃ自分の身を守ることもできないだろう。労働基準法第1条、労働条件は、労働者が人たるに値する生活を営むための必要を満たすべきものでなければならない。日本国憲法第25条、すべて国民は、健康で文化的な最低限度の生活を営む権利を有する。ブラック企業と呼ばれるところで体と心すり減らしてるのに、社畜に洗脳されて自分が悪いと思い込んでいる奴らは、一回この原則に立ち直ってほしい、そう思ってこのスレを立てたんだ。スレの冒頭で正しい知識は自分の身を守ると言ったが、労働環境について訴えるにも労力が必要な上、満足いく結果は得られないかもしれない。場合によっては職を失うことにもつながる。だが、一致の言うように自分だけを責めるのではなく、広い視野を持って自分の仕事を考え直してほしいと思う。まあ残業とかについて伝えたいことはざっくり伝えられた、と思う。伝えられてたらいいな。生活残業とかはまた別の話だと思うけど、残業代当てにしてないで生活レベル落とせとも思うし、会社も残業代込みで給与水準考えんなとも思う。上は下の不平不満を最大限加味するべきだし、下は上に最大限不平不満を伝えるべき。会話のない夫婦状態ほど良くならないものはない。とりあえず詐欺残させたら経営者を即逮捕してほしい。こういう話をすると、残業嫌なら転職しろとか自分で起業しろとかいろいろ言われるんだが、原理原則がどうあって、そして現状がどうだから残業があるのかというところがポイント。また、労働者一人二人が同行したところで焼け石に水滴にもならないというのも現実だ。さっきも言ったけど働かせるほど儲けられるのだから、企業としては長時間労働させたい。なおかつ、ちょっと話はそれるけど長時間労働していないと仕事がもらえないという下請けの問題もあると思う。仕事出す側が22時まで仕事してたとして、18時から先は連絡取れない部品会社と22時まで連絡取れる部品会社、どっちを使うかと考えれば、やっぱり後者だろうからな。逆に言えば仕事を振る側である大企業さんが16時に空っぽになってしまえば、下請けも残ってる意味がないから帰れるんじゃないかな。現実は大企業は下請けに丸投げで定時上がり、下請けは納期に追われて帰れないんですよ。
うちでいっぱい寝たいから残業やめろ、では配送します、とはならんことはさすがにわかる。強制、させてはならないと解釈することもできるが。念のため、だが補足すると強制の禁止の条項もある、労働基準法第5条、強制労働の禁止、使用者は、暴行、脅迫、監禁その他精神または身体の自由を不当に拘束する手段によって、労働者の意思に反して労働を強制してはならない。まあ一番伝えたかったことは、明らかに8時間かける5日で終わる量じゃない仕事積んできて、残業嫌なら早く仕事終わらせなよじゃねえよ、明らかにこれ11時間かける5日ぐらいあんだろうが、55時間を8で割ったら約7って結局1週間働いてんのと変わんねえだろボケっていう支援です。熱く語ってくれている一致自身もまた、残業に悩む人の一人だったのだ。だがスレを立ててくれたおかげで、労働について改めて考え直すきっかけになった。皆さんはどうだろうか？サビさんは論外だが、協定内でやる分には合法なんだから上になんとかさせたいなら法改正して、そもそも残業違法にして労基にバンバン仕事させてガンガン摘発して潰していくしかない、無理だな。昔はサビさんしてもボーナスで還元したりしてた、今は残業代出す代わりにボーナス減った。どこも、儲けづらくなってるんだろう。ではどうするかだよな。掃除やって金もらえんなら俺なら喜んでするけどな。それこそが仕事だと思うわ俺。家庭じゃ金は稼げないからしゃあない。金稼ぐのはシステムやろ、システムとは家庭だ、って、もし結果が振るわないのであれば、それは漏れなく家庭のどこかにうっちがある。この手の話題の時に、そんなこと知ってる、だから何？現実は変わらないんだからやる意味がないっていう最初から諦めくんの声が大きいんだよな。開示で強制労働所にいた石田息子みたいな、すべて諦めて受け入れて真面目に働く俺は賢いっていう人が多数を占めると、自然と職場も負のスパイラルに陥ってくると思う。みんなが不満を抱えているがゆえに、みんな辛いけど頑張ってるんだからあなたも頑張りなさいとかいう謎理論。本当にみんなが不満なのならばデモストは労働者の権利なのだから改善のために動かないといけない。まあもっとひどいのは、頑張ってる俺すげえ会社に貢献してると思ってるやつだけどな。業務を淡々とこなす頑張りは怖いな。あ、じゃあもっと長時間やらせれば製品多くできる、ってなる。普通では得られない金を得るために、悪用を働く犯罪者たちがいる。社員を法外な労働量で働かせて、会社を成長させる行為はそれと同じではないだろうか。自分が酷使される側になれば同調圧力によって逆らえなかったり、もしくは洗脳されてしまっておかしいと気づけなくなることもある。一人で戦っても、きっと日本や法律そのものは変わらない。だが諸々の事件や告発を経て、残業についての考え方は昭和の頃から少しずつ変わってきた。日本に根付いた悪習を変えるには、労働者一人一人が疑問を持つことが第一歩につながるかもしれない。現代は国内需要がほとんど満たされていて、一昔前のように長時間労働で大量生産をすればどんどん売れる時代じゃなくなった。でも現在の経営者層はその時代、その手法で成功したものが圧倒的多数だから、現代の成功者のような、アイディア、仕組みの方向へシフトすることができず、特に大企業中心に昭和時代の経営が前へ習え状態で、それが下請けの中小零細も影響を受けてるように感じる。ほんまそれ、もはやポテチの内容量を減らすぐらいが関の山。消費者がデフレがいいことのように受け入れているから商品メーカーは値上げになかなか踏み切れないのよね。だから値段を維持するための容量減らしなんかは常套手段になってる。怖くなる、大企業、破綻しないか不安になる、本当にもう見出せてないんだなぁと思う。月80時間を超えるただ働きのことだろ。休日出勤についても月8日くらいあるただ働きの日だろ。お前に言われなくても普段からやってるから知ってるやい。詳しく書いてくれてありがたい。特に労働したことのない専業主婦なんかは罪の意識がない罪人の気がする。自分が安いものを求めれば求めるほど巡り巡って稼いでくる旦那の給料が減るという原則に気がついていない。気がついているのかもしれないが、自分だけは、自分のところは貧乏だからと理由をつける。でもそれは、電車で自分が目先の時間を得するために駆け込み乗車をしたら、失敗してダイヤが乱れて全体に影響することと原理的には同じだと思う。基本的なことを忘れているよ。取り締まることのない、または取り締まれない方はないのと一緒。会社ぐるみで残業を減らそうと思っていても、ゼロにするのは難しいもの。残業を減らすために時短ハラスメントのような次なる問題が出てきたりも、サービス残業やパワハラでお悩みの場合はきっちり証拠を残し、限界を迎える前に転職も視野に入れること。心身の健康のためには会社や職種によって残業時間を見極め、抜け出す勇気も必要だ。
最後までご視聴いただき、ありがとうございます。皆さんの中に、老気へ訴えたことがある勇者はいますか？そして動画の感想もコメントいただけると嬉しいです。この動画が気に入っていただけましたら高評価とチャンネル登録をお願いいたします。